皆さんこんにちは。ドラム講師の森谷亮太です。今回はダンスビート、裏打ちですね。というものに、チャレンジじゃないですね。体の動かし方を説明していきたいと思います。裏打ち、ダンスビートというのは一体どういうものか、一度解きます。というような感じです。ダンスを、バスドラムをずっとこう一定のスピードで踏むことから、ダンスビートと言われているようになったような感じらしいですが、まずはこれの体の動かし方をやっていきましょう。足を上手に動かせるようになれば、このパターンはそんなに怖いものはないと思います。両足は、同時にずっと一定にこう突き進んでいくような感じなんですけど、その時にバスドラの踏み方という動画でもご説明をさせていただいたんですけど、足の付け根から足を上げてしまうと体が後ろに、体の軸がどんどんブレてしまうので、つま先だけを残したまま、かかとだけをこう上げるような感じですね。上げてそのまま下ろすハンドで、音が鳴るような感覚ですね。その感覚をできるだけ体を動かないように、まずは足だけを動かしてみましょう。で、この時に体をこう支えてしまうと、いざこうやる時にどうしても体が動いてしまうので、できるだけ何も支えてない状態のまま足を動かしてみましょう。そして、これに慣れてきたら、左足はちょっと置いといて、バスドラとスネアとハイハットで、この裏打ち、ダンスビートの手順っていうのを、一つ一つちょっとやっていきましょう。なので、一度やってみます。1,2,3,4 のこの流れでいくとしたら、1,2,3,4 というような感じです。手だけやると1,2,3,4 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 ここの休符のところですね。1番最初の1のところ。1もしっかりと体で取れるようにできたら、このパターンはすごくやりやすくなると思います。そして、バスドラムと同じ動かし方で左も、先ほど動かし方でやると、安くなってくると思います。なので、まずは足とスネアだけで合わせていくのもいいと思います。なので、いっぺんにこのハイハット、スネア、バスドラムのことをいっぺんに全部のことを考えると、もう必ず釣られてしまうと思うので、どれか2つ、1つは無意識でできるような状態っていうのを何度もこう繰り返してやるような感じですると、釣られるパターンがどんどんなくなってくると思うので、まずは、一つずつですね。よし、手だけ、手のパターンだけ、出していったり、バスドラムだけ、こう無意識にいけるようにできると、そしたら体が釣られずに、リズムが刻んでいけると思います。ぜひ
試してみてください。といった感じで今日のレッスン終わります。さよなら。